政治担当させていただきますので、あるいは献金に際し家庭事情あるいは経済的状況に対して配慮が不足していたなど、当法人の指導が行き渡らず不足なことゆえに、今までつらい思いをされてこられた皆様方に率直にお詫びしなければならないと考えております。コンプライアンス宣言以降、指揮にあったその不適切な勧誘を、私たちの不足さゆえに心を痛めておられる皆様、そしてまた辛い思いをしてこられた二世間の皆様、そして国民の皆様方に改めて心からお詫びいたします。それにあるのは、やっぱりその韓国をはじめとして、その世界全体の教団の活動が日本で集められた献金で、まあ、その大半が賄われているというその構造にある。司法での結論が下されるまで供託金を準備させていただき、国に供託することを役員会で決定いたしました。その金額は60億から最高100億円を考えております。預かれる法律を作れというふうに政府に求めているという理解でよろしいでしょうか。どういう認識でしょうか。基本はそういう認識です。もしそうでないとしたら、どういうことを考えておられるか言っていただいた方が分かりやすいんですよ。教団の組織的な、まあ、指導とか、そもそも献金を、当法人としては解散命令請求というこの度の文部科学省の措置に関しましては、信教の自由、法の支配の観点から到底受け入れることはできません。